第10回エメラルドラッシュイベントラウンド4でカーストしたので解説します。まずはじめに朗報です。なんと今回はついにシマウマバナンザが活躍します。今までいないものとして扱われてきたシマウマにもついに光が当たりました。まあ水の上を走れるってだけですけどね。始まったらまずは後ろのバナナとその下の化石を取ります。1回引き直し、正面の割れる矢を壊してブリザドスイーパーを取ります。近くのバナナを割ってシマウマになります。今回のパワーアップは序盤にブリザドスイーパーを集めてチップ9999枚を目指します。このうずもれてる化石は周りのブロックを破壊するようにメテオチップを9999枚にするにはブリザドスイーパーをレベル17にするのが理想です。ブリザドを倒した時点で900枚持っていれば魔法の財布6回でちょうど1万枚ぐらいになる計算です。900枚を集めるにはブリザドスイーパーレベル17がちょうどいいという感じです。ここは化石レーダーを取りに来ています。慣れるとなくても大丈夫ですが見やすくするために取ります。アープして3本バナナを取ります。今回は化石の数が少ないのでバナナはしっかり取りましょう。バナナからは魔法の財布が出やすくなっているのでブリザドを倒した後に取るのが理想です。ここは1回引き直し、この化石は割りにくいです。コングなら余裕なんですけどね。シマウマじゃ上に出たらトレフィンめがけて猛ダッシュ。これから進む方に向けてなぶるのがポイントです。良い感じですね。結構早いです。ゾウバナンザのバナナがもらえるので隠れている割れる矢4体も見つけます。この隠れているやつは上から殴ります。メテオ中に止められるとちょっとだけ難しくなります。破壊したらメテオし直して化石が割れるように位置も調整します。細かいですが重要なところです。二次ブロックで飛んだ後正面の割れる矢に投げて当てられるとかなり良い感じです。降りながらメテオで破壊、そのまま割れる矢の上に乗ると出てきます。ブリザドスイーパーもありますがこの後2つ取るのでトレフィンを取ります。ブリザドがいる小島までシマウマダッシュ。ゾウで化石を回収したら R たす GR で真上にバレる。ここにブリザドがいるので進行方向に飛ぶように倒します。今回は1000枚を超えましたが900枚で十分です。ここからはブリザドスイーパーは一切取らずにトレシンスイーパーとチップコレクターを狙います。あとは魔法の財布を6つです。まずは残しておいた化石2つから魔法の財布を回収。橋の下の化石は忘れがち。1回引き直して魔法の財布。
くにあるチャレンジバナナも回収します。ここはダッシュすると行き過ぎるので注意。大活躍だし今。チップコレクターとトレフィンスイーパーは均等に上げるのが理想です。今回は合わせてレベル40ぐらいを目指します。近くの小島にあるバナナを回収。手前のバレルに入らないように注意。ここは5回引き直し。取らなくても良いですが余裕があるのでルオーの化石も取ります。スタート地点を目指して猛ダッシュ。二次ブロックを掴んで上の木に飛び移ります。魔法の財布を2つ回収。下に降りてトレフィンを倒して道を作ります。半分ぐらいのところでブロックを掴んで上がります。これで5つ目の魔法の財布です。空中ブーストだし今。残しておいた化石を回収。すでに結構な倍率になっているようです。ここまで集めたら高いところの別荘には開く。ここのバナナは8回引き直し、過去最多回数です。あとはバナナを2つ回収しますが、まだパワーが宿っていないので出待ちします。少し時間に余裕がありましたが、ラウンド3でのカンストはさすがに厳しいと思います。そういえば今回の衣装ですが、シマウマバナンザの変身時間延長があると良いです。あとはアドレナリン上昇系ですね。どちらもなくても大丈夫ですが、あると便利です。1段階に降りて最後の魔法の財布を回収。ここはエメラルドの上に乗ったまま投げないようにします。誤爆します。
コインがカンストしたのでもう少し化石を取ったらトレフィンを倒して回ります。あと一つです。これであとは倒すだけです。殴った時点でワープしても大丈夫ですが、一応待ちます。ここにワープする。ここには3体のトレフィンがいるはずですが、1体行方不明で焦っています。こんなところにいました。強めにしばいておきます。同じラウンド内で連続で倒すとペナルティ補正がかかりますが、今回は数が多いので他の新品を倒さずにこちらで。ということでラウンド4でのカースト達成です。これまでのイベントもブログにまとめてあるのでまたチェックしてみてください。ご視聴ありがとうございました。すごいパーフェクト。うわ